こんにちは、アリスチャンネルです。今回は犬の気持ちが 100% わかる本。書いているのは犬大好きネットワークというところです。この本で愛犬との生活がさらに楽しくなること間違いなしです。早速見ていきましょう。犬の感情表現。犬の顔の表情は人間ほど豊かではありません。犬は全身を使って喜怒哀楽を表す方が得意なのです。でも、犬の特徴的な表情があります。それは笑顔です。うちの犬は嬉しい時に笑うんです。という話はよく聞きますが、確かにそう言われてみれば、時々笑っているような顔をすることがあります。犬の笑顔に関する記録は古くからあり、今から1500年以上も前の宋の時代のことを書いた中国の本には、笑う犬の話が出ています。18世紀のイギリスの詩人サマービルも、歯をむき出しにして鼻を上に向けて笑う犬のことを書いています。進化論で有名なダーウィンも笑う犬の話を書いています。ダーウィンは犬の笑い方について、上唇を引き上げて牙を見せ、耳を後ろの方に引くのだと説明しています。なんとなく人間の笑い方に似ていますね。動物の中で笑うのは人間やチンパンジーなどの霊長類だけと言われています。ですから、犬の笑いはもともと持っているものではなく、後天的なもののようです。犬同士ではこうした笑顔を見せることはありません。犬は人間と長く一緒にいることで、自然に人間の笑い方を身につけたようなのです。飼い主や周りの人が笑っているのを見て、自然に自分も機嫌がいい時に笑うようになったと考えられているのです。あまり詳しいことは分かっていませんが、ひょっとしたら泣き顔や怒り顔もあるのかもしれません。顔や全身から様々な感情のサインを出しています。その気持ちをしっかりと理解してあげたいものです。愛犬が顔をペロペロと舐めてくることはよくあると思います。これは一種の挨拶であなたへの愛情を表現し、満足感まで表しているのです。なので、あなたが犬に舐められるのを拒否してしまうのは考えものです。犬にとってみると、親愛の挨拶が拒絶されてしまうことになるからです。もし顔を舐められるのが嫌なら、なるべく体を低くして、顔を近づけて手を舐めさせるようにしてください。舐められて汚いなどと叱るのは絶対にしてはいけないことです。外出の前などでどうしても舐められたくないなら、よしよしと声をかけながら、犬の喉の下から胸のあたりを優しく撫でてあげましょう。決してあなたの挨拶を拒否しているわけではないことを示してあげましょう。犬の五感。犬の嗅覚は人間の100万倍あると言われています。この嗅覚を使って犬は様々な情報を獲得します。人間が目で物を見るように、犬は鼻で多くのことを見ているというわけです。その大切な鼻がいつも濡れていることはご存知だと思います。犬の鼻は寝ている時を除けば大抵濡れた状態にあります。もし起きている時に鼻が乾いていたら、それは病気だったり体調が悪かったりする可能性があります。なぜ鼻が濡れているかというと、鋭い嗅覚を研ぎ澄ませておくためです。湿った鼻で空気を吸い込むと水蒸気になり、そこに匂いがつきます。匂いは水に溶けやすい性質を持っているので、匂いを敏感に感じることができるのです。犬にとって鼻は体調のバロメーターです。鼻の状態に十分に注意しましょう。さて今嗅覚を見てきましたので、聴覚や視覚についても見ていきましょう。犬の耳はとても優秀で、前後左右によく動いて、かすかな音も聞き分けます。人間が聞こえる範囲の4倍も遠い距離からの音をキャッチするのに加え、人間には聞こえない高い周波数の音を聞くこともできます。視覚については人間とはかなり性質が違って、動くものに対してはとても敏感で、遠くのわずかな動きを見るのに優れています。しかし、近くの細かいものを見るのは人間ほど得意ではありません。奥行きを把握することも苦手だと言われています。その代わり視野はとても広くて、人間の視野が180度に対し、犬は250度近くあります。色の識別については、白と黒を識別する細胞が人間よりも強いので、色そのものよりも色のコントラストの方がよく理解できるようです。
犬は不思議時計を持っています。飼い主の帰宅時間を把握していて、その時間が来ると嬉しそうにはしゃぐ犬の話はよく聞きます。それはきっと飼い主が毎日同じ時間に帰ってくるから、それとも車のエンジンの音に反応しているのか。そんなことを考えがちですが、どうもそうではないらしいのです。このような例があります。A さんの家の愛犬ロンは A さんの帰宅時間になると急にはしゃぎ出すのですが、その時間は飼い主の仕事の都合でまちまちで、夜の9時に帰ることもあれば深夜11時を過ぎることもあるそうです。それでも A さんが帰宅する直前になると自分の寝床から起きて玄関に迎えに行くそうです。いつもはマイカーで帰ってくる A さんがタクシーで帰っても歩いて帰ってきてもロンはいつも同じ反応を示したのです。こうしたケースは他にもたくさん報告されています。あなたの愛犬もひょっとしたら同じような行動をしているかもしれません。犬にどうしてこんな能力があるのかは実はよくわかっていません。不思議な能力としか表現しようがないのです。確実なのは犬は全身全霊を傾けて飼い主を観察しているということですね。次に睡眠です。犬は人間に比べてはるかに長い時間を眠って過ごします。人間のように夢を見ているのではないかと唱える学者もいます。夢を見ているかどうかはまだ分かっていませんが、寝る時間は子犬なら1日20時間、大人になっても1日の半分ぐらいは眠っています。犬の睡眠の8割は比較的浅い眠り、残りの2割が深い眠りだとされています。健康の基本は睡眠からです。愛犬の寝ている姿を見るのはとても可愛いものですが、だからといって寝ている最中に撫でたりして睡眠の邪魔をしないように心がけましょう。睡眠と同じく健康の基本ともいえる食事について見ていきましょう。もともと犬は肉食です。なので動物性タンパク質をたっぷり与えなければならないのは当然ですが、それだけではなく炭水化物や脂肪やビタミン、ミネラルなど様々な栄養素をバランスよく与えることが大切です。特にカルシウムは必須のミネラルですが、単独で与えると骨の異常を起こす可能性があるので、リンとのバランスを考えなければなりません。また、ビタミン C を体内で合成することができるので、人間のようにフルーツを摂る必要はないのですが、水は絶対に欠かせないので、切らせないようにしてください。一般には市販のドッグフードを利用すれば、十分に栄養を確保することができます。総合栄養食という表示のあるドッグフードは、必要な栄養分が入っているので、あとは水を与えるだけで良いでしょう。ちなみに私は鶏胸肉とドッグフードを半分ずつにしています。手作りの食事を用意したいと考えている方は、こうしたドッグフードの栄養を参考にしながら作ってみるようにしましょう。人間の食事の残り物を与えると塩分が多すぎるので、心臓や腎臓に負担をかけてしまいますので注意しましょう。特に玉ねぎ、エビ、イカ、タコ、カニ、ニワトリや大きな魚の骨、香辛料などを与えるのは厳禁ですよ。次に散歩です。犬と暮らす人にとって毎日の大きなイベントは散歩ですね。散歩は犬にとって運動によって体力を維持し、ストレスを解消してくれる大事な日課です。しかし、散歩の目的は運動やストレス解消だけではありません。一つは情報収集です。散歩に行くと常に地面に鼻を近づけて、くんくん匂いを嗅いでいます。犬は歩きながら匂いを嗅いで、どんな犬がそこを通ったのか、オスかメスか、若いのか年を取った犬か、そんなことまで鋭くキャッチしています。いつもと違う匂いがあれば、じっくりと調べて新しい情報としてインプットしているのです。同時に情報も発信します。オスは電柱などにマーキングすることによって匂い付けをします。メスもやはりマーキングをしますが、自己紹介程度の軽いもののようです。また、社交性を磨くのも散歩の大事な役割です。普段他の犬と接する機会のない犬は、ここで他の犬との付き合い方を学びます。こんなに重要な意味を持つ散歩に行けないとしたら、犬はきっとストレスを感じて、精神的におかしくなったり、体調を崩してしまうこともあります。そうしたことのないように、毎日きちんと散歩に出かけましょう。
散歩の時間帯は朝や夕方に行くのが良いでしょう。寒い冬などは飼い主にとって少し辛いかもしれませんが、この時間帯が犬にとって最も活動しやすい時なのです。というのも、犬は近眼で色をはっきりと理解することはできません。だから光の強い日中は周りがよく見えないのです。早朝や夕方の弱い光の中では比較的よく物が見えます。特に夏の暑い日に日中に散歩を行くとダメージが大きいので注意しましょうね。次に遊びです。犬は大人になっても遊びが大好きです。犬が遊びたい気持ちになった時にそれを伝えるサインはいくつかありますが、最もポピュラーなのはお辞儀です。腰と後ろ足を立てて体の前部分を地面につけるようにして、その姿勢のまま相手を熱心に見つめたりします。また、おもちゃなどを加えてきて飼い主の前に置き、飼い主が取ろうとしたら加えて逃げるというのも遊びたいサインです。相手の鼻をつついたり、自分の前足を振ったりすることもあります。もしワンちゃんがこんな格好をしていたら、遊ぼうよのサインです。ぜひ一緒に遊びましょう。愛犬と遊ぶときには、あなたがリーダーシップを取るようにしてください。遊びの方法はいろいろありますが、犬が大好きなのは追いかけっこです。ただし、人間が犬を追いかけてはいけません。これでは犬がリーダーシップを取ることになってしまうので、必ず犬が飼い主を追いかけるようにしてください。また、引っ張りっこも好きな遊びです。ロープなどを犬に加えさせ、もう一方をあなたが握って力比べをするわけです。ただこの時には、最後は必ずあなたが勝たなければいけません。犬が勝つと自分の方が強いと思い込んで、飼い主に対してリーダーシップを発揮しようとして問題行動を起こすようになるからです。また、おもちゃで遊ぶのも大好きですが、ぬいぐるみなどの目や鼻の部分を食いちぎって飲み込むこともあるので注意しましょうね。そして遊びを切り上げるときにはうまく気持ちを切り替えられるように配慮してあげましょう。次に、しつけですね。愛犬をしつけるときには褒めることが大切です。群れの中で生活してきた犬は、リーダーや序列が上の人に褒められると嬉しくて仕方がないのです。犬にしつけを行うときはこの性質を大いに利用しましょう。褒めるときには、叱るときの3倍は大げさに褒めてあげてください。言葉だけではなく、体を撫でたりしてあげると効果的です。そしてしつけをするときには、最初は簡単な課題からスタートしましょう。また、叱ることも時には必要でしょう。間違ったことをしたときは、時間を空けずに叱ることが必要です。ダメ、いけない、などとはっきりと短い言葉で伝えましょう。もちろん暴力を振るのは絶対にダメです。感情に任せて叱るのもダメです。犬は怯えてしまい、精神的ストレスが大きくなってしまいます。褒めるときも叱るときもすぐにその場で行うのが原則です。後になってから褒めたり叱ったりしても犬は何のことだかわからないからです。褒めるときも叱るときも愛情を持って接しましょう。最後は犬の抱き方です。ワンちゃんは人間に甘えるのが大好きなので抱っこされるのはとても嬉しいことです。しかし抱き方によっては性格まで悪くなってしまうことがあるのです。例えばあるワンちゃんは飼い主にいつも全身をすっぽりと包み隠すように抱かれていたため、あまりにも人間に甘いすぎて臆病な犬になってしまいました。また別の犬は前足を人間の肩にかけて高い位置で抱かれていたためにわがままな性格になってしまいました。犬の視線が人間より上になるほど高く抱き上げると、俺の方が偉いんだと勘違いしてわがままになってしまうことが多いのです。そんなことにならないように抱き方には十分に注意をしましょう。正しい抱き方は、後ろ足とお尻の下を片方の手でしっかりと支え、もう一方の手で前足と胸のあたりを支えます。また抱き上げるときは、急に抱き上げたりしないで、優しく話しかけながら抱き上げるようにしましょう。今では私たち人間のパートナーとしておなじみのワンちゃんたちですが、人間と一緒に暮らすようになったのは、今から12000年も前からだと言われています。狩猟時代の私たちは犬をしつけることによって狩りや警備などに利用できることが分かり、人間は犬と暮らすようになったと考えられます。私たちは長い付き合いの友達なのです。犬と人間との暮らしが長く続く間に
今では違った魅力も生まれてきています。ワンちゃんたちとの暮らしは、現代のストレスが多い人間社会に心の安定をもたらしてくれます。今まで高血圧だった人が、犬と暮らして血圧が下がったという実験報告もあります。ニュージーランドのとある会社では、なんと愛犬のためのペット休暇があるそうです。犬が病気になったりすると、有給休暇が取れるのです。犬を家族の一員と考えている証ですね。日頃、私たちに多くの安らぎを与えてくれるワンちゃんに感謝の気持ちを持って接しましょう。ありがとうの気持ちを忘れずに、あなたも私も立派な飼い主になりましょう。